おはようございます。るいこです。さあ今日はロードスターに乗っております。納車して1週間ぐらいですね。今日はとある場所に行きます。てかもう近くなんですけど、早速向かおうと思います。オープンにしようか。天気悪かったからね。やって脇が気持ちいいわ。行きます。だいぶ運転慣れたと思った。そんなこと言うよ。演歌する。ありがとう。はい、というわけで今私は神奈川県の横浜市、藤沢市にいます。眩しいね。なんかこんなに日中オープンするの初めてだわ。サングラスいる？納車して1週間1回乗ったよ。検診に行くのによ、これで行った。すごい見られた。ロードスターで検診行く人とかあんまおらないでも今乗らないといつ乗るんだと思って。でもやっぱり楽しかった。バイク乗ってるみたいで、普段のさ車だとただの移動手段でしかないんだけど、ロードスターだと運転も楽しいからさ、無駄に遠出したよね。近くの病院行くのに遠回りしていくいろんなとこ立ち寄っていった。気持ちいい。気持ちいいな。なんかどこだった？道は左側です。お疲れ様でした。到着。閉じていきましょう。閉じていきましフォょう。ローを閉じていきましょう。皆さんに脇を見せるわけにはいかない。妊婦の脇汚いから。はい、というわけで今回私がやってきたのはベス藤沢です。ベスというと木更津の方に一人で行ったことがあるんですけど、ちょっと今人生設計が家族構成が変わりまして、旦那氏がねカメラマンをしてくれてるのと、あと今赤ちゃんがいるので家を見たいんです。だけで早速行きましょう。そんな感じなの？だって家欲しいじゃん。リアルに住宅展示場行ってるもんね。というわけでベスさんはですね、こんな感じでいろんな個性豊かなお家がねたくさんあるんですけど、今日はこちらを見学させていただこうと思います。見学する前に受付をしていきたいと思います。こんにちは。ありがとうございます。お願いします。ご見学でよろしいですか？はい。ありがとうございます。ではこちら受付表になります。空いてるお席でご記入はい、おわかりました。はい、ありがとうございます。お願いしおま預かりいたします。ではご見学のご案内です。こちら場内のマップお渡しいたします。スタッフの付き添いありますので、ぜひゆっくりお過ごしくだす。はい、わさい。かりました。行ってきます。いってらっしゃい。よいしょ。こんな感じでマップをいただきました。受付をしたらスタッフさんはつかないということで、あとは自由に見学させていただきます。旦那氏ベスさん来るの初めて？初めて。ベスっていうと私お家が浮かぶんだよね。色味可愛くない？可愛いね。ねえ、じゃあまずこちら視覚ワンダーデバイス。木がふんだんに使われてるけど、こう階段とかが鉄骨階段だったり、この上とかもなんかエキスパンドメタルのなんかこうエキスパンドメタル？ちょっと工業チックな要素もちょこちょこ。ほらインダストリアルってよく言うじゃん。わかんない。インダストリアル？倉庫みたいな感じっていうか、全部が木っていうわけじゃなくて、ちょっとこういう武骨な鉄みたいなのとかをこう出して、
なんか今っぽいって感じだね。これなんだろう、懸垂するようなのか。なんか運転みたいだよ。やってみれば。無理だよ。絶対今やっちゃいけないよ。脇が。そっちでそっちの NG。 キッチン広い。いいね。やっぱお子がいるとちゃんとこっちで何やってるか見れた方が安心よな。シンク広い。今こんぐらいだもん。今こんぐらいだもん。インダストリアルなデザインだから、こういうダクトとかも許される。隠すよね普通ね、見るところがマニアックじゃない。そんなことない。じゃあ2階に上がります。なんだこの空間は。絵を描く人なのかな。美術系の人だね。絵を描く人なの？ここにあるよ。本当だ。美的センスのある人だねこの人はね。開放感がすごい。でこっち子供部屋か。ドアがないんだね。ね、区切られてないね。ね、なんという机が。子供も絵描きだ。ね、レベルが高い絵描きだ。こっち寝室。あ、なんか落ち着く。面白い間取りだね。面白い間取り？こっちがさ、ドアとかなくてさ。子供部屋がオープンで、そう。そのまままっすぐ行って、寝室で。寝室があって。広。めっちゃ広いよ。これなら布団も干し放題だ。ここでちょっとバーベキューできるもんな。てか外のデッキでもできるか。ベランダでやらずともお庭でやり。お庭だな。続きましてはこちら。ほどほどの家。絶妙なるバランス感。どういうことだろう。なんかドアが可愛い。なんかここら辺とかも鎖戸とかでなんか和風な感じがするね。ああ、そうだね。なんかちょっと昔ながらな。すごい。玄関がめっちゃ広いね。土間が続いてるね。しかもこっちベランダ続いてるよ。気持ちいい。家だけど外にいる感じがする。開放感がある。すごいすごいすごい。ふすまなんですけど、和と洋がバランスが取れてるってこと？すごい。キッチンが区切られるよこれ。キッチン見せたくない時とか、こんなおしゃれなキッチンなら見せたいね。なんかお料理教室できそうなぐらいだよ。すだれみたいな感じだから完全に仕切ってるわけじゃない。ちょっと見えるって感じ。そこで作業してる時にこの扉を閉めれば鈴なぎが邪魔しに来ない。絶対乗るもん。飯くれ飯くれって出てくるから。いいね。なんか襖見ながらさ、この木の階段だとちょっと白っぽくない？白みを感じるんだけど。瑠璃子城。瑠璃子城。すごいね。なんか大人な男性って感じ。吹き抜けがあるから明るいね。天窓があるから。天窓っていうのね。ここからそこ見下ろすと多分1階の土間の部分。あ、本当だ。贅沢だね。こっち寝室ですね。落ち着く。あくびしない。落ち着きすぎて眠くなっちゃう。こっち子供部屋だ。寝室のお向かい。子供部屋って何歳ぐらいから必要なんだろう。ここ2階のリビングみたいな感じにしてね。そうだよ。2階行くとさ、だいたい部屋だけじゃん。それぞれの部屋にこもるけど、2階にもこういうみんなが集まれるスポットがあるといいね。はい、じゃあお次。なんかかわいいカントリーチックなお家ですね。ブランコがあるよ。子供大喜びだね。G ログ夏。お邪魔します。あ、かわいい。また雰囲気違うよ全然。ここはカントリー風だね。なんかここはお子がいそうな雰囲気が感じるよ。
なんか木の色味もさっきのところよりは明るい感じのそうね、木の色味だね。リビングの横にお仕事スペースみたいなのがあります。いいね。書斎。書斎、ここで作業してご飯ってなったらそっち行ってキッチン戻っていいな。そこで作業し始めそうやけどパソコンも結局、確かに。すごいね、この洗面所。何が？なんか普通洗面所って正面に鏡があるような気がするけど、ね、横だよね。横向きに鏡がついてるから自然の光で自分の顔を照らせるようなんか綺麗に映りそう。綺麗に映る。何が綺麗に映る自然の光はいい光だからさ。このなんか階段下にもなんか収納みたいなのがある。常にこういうの助かるよね。スペースの有効活用。うん。薪ストーブがあるからなんか薪とかも入れといてもいいのかも。なるほどね。すごっ。何このスペース。いや、なんか昨日イベントやってたって言ってたよね。なんかローズマリーの虫除け作りをしてたみたい。なんか結構イベントやってるみたいだね。そう、体験がいっぱいあって、で今日できるのは外で薪割りとかができるらしいんだけど、本当自然って感じ。なんかベランダ素敵すぎない？外で寝れるよ。おお。めっちゃ気持ちいい。ホテルのベランダみたいだね。ああ、確かに。うわあ、私上に上がれないので見てきてください。おお。何のスペース？なんかちっちゃい机があって、なんか秘密基地感が。大人の人が座っても頭をぶつけないって感じだね。全然座れる。確かになんかちょっとルリコうるせえなって時とかにこの辺に隠れてなんで私がうるさいの？落ち着くスペース。良さそう。寝室ですね。待って、かわいい。かわいい。ちっちゃい横なんだね。めっちゃ広いクローゼット。もう部屋よ。おお、すごい。こんだけありゃ十分だね。これはもう3人分ぐらいいけるな。とか言って多分私全そう国右側がライダーズジャケットとかつなぎとか全部右側がだって今ここでバイクのやつ終わるもんね。足りないかもしれない。俺のスペースがない。こっちにつければいいね。すごい広い。こっちが全部私で、こっち絶対なし。6分の1ぐらいしかスペースない全体に。男の人ってそういうもんでしょ。ルリコ違うルリコ最低。こっちだ。違った。こっちだよ。こっちだった。こっちだった。ちょっと巻き割りやろうから。おじゃ無理やろ。そんなお言って言われるもんじゃない。おじゃない。ピグじゃないの。でも割れてきた。おお。気持ちいい。キャンプ行きたい。いつ行ける？生後1週間ぐらいしたらいけるんで。1週間？ガタガタよ。骨盤ガタガタよ。次ここカントリーログ。すごいです。趣味感がすごいです。サーフボードがあるよ。本当だ。ここ富士山だからね。湘南味を感じるサーフボード。奥にもサーフボードいっぱい収納されてるんじゃない？ね、こっちはなんかあっちとつながってる？つながってるね。じゃあ後で行くか。ここも土間になってるから、本当に濡れたサーフボードそのまま持って入ってきてとかしても、そうね。まあ許せるよね。めちゃくちゃ可愛いな。でキッチンにこんだけ窓があると明るくていいね。明るい。
だってここ今電気全くついてないよ。うん、すごくない？明るくない？エコだね。ストーブの後ろの大きなはみ殺し窓とかも明るいし、その上に吹き抜けがあって多分天窓があるんだろうね。光が降りてきてる。窓いっぱいあるね。うん、あれこっちがさっきのスペースか。趣味スペースだ。直接こっちも行けるよ。趣味スペースから、さっきのスペースに行くよ。みたいです。明るい。空に明るいね。うん、あ、ここも吹き抜けが。これか天窓。大きいね。大きいね。本当日中照明いらないよね。日向ぼっこできるここ。こっちは子供部屋かな。子供部屋にも天窓がある。ちゃんと日が昇ったら目が覚めそう。確かに。最後にドームトレイン。面白いこれ。ドーム型なんだけど、なんかここはお家というよりは事務所とかそういった建物みたいですね。めっちゃおしゃれ。なんかホテルみたい。すごいんですけど、なんか外から見るより全然広いね。うん、キッチンもあるし、こういう一棟貸しのホテルみたい。伝わる？はありそうじゃない？こういう別荘、エアビーみたいな。あれ？阿蘇ファームランドとかにいっぱいあるよね、こういう丸い。なんかドームだけだと思いきや、こっちにはなんかちょっと列車みたいな感じ。なんかトレインって書いてあったもんね、さっきね。寝台列車みたいな。扉閉めてみてよ。電車？電車みたい。螺旋階段。すごい。すごい。上に何があると思う？洋服を作ってる。着てみ。あ、ベッドなんだ。寝室だったわ。おしゃれすぎん？でもなんか全然事務所として売りそうな雰囲気全然ないよね。逆に事務所だとどういう感じになるんだろうね。面白いな。なんか遊び心いっぱいだね。お帰りなさい。ありがとうございました。ありがとうございました。ゆっくり過ごせましたか？面白かったです。よかったです。なんかイベントの時とかまた来てみたいです。ありがとうございます。毎週末暮らしを体験できる、イベントも開催していますので、いつでもお待ちしております。わかりました。すごいいっぱいある。ありがとうございます。ありがとうございました。ありがとうございます。楽しかったね。初ベースどうだった？面白かった。ログハウスのお家っていうイメージだったけど、それぞれ建物ごとに雰囲気が違って面白かったね。なんかでもどれも2階に上がるとオープンなスペースがあって、なんか家族が交流できるような仕掛けみたいなのが共通してあってるね。大きくなるとすぐ自分の部屋入って終わっちゃうもんね。その前にちょっとみんなで団らんするスペースがあるっていいね。将来の家探しのヒントになった？こういうのいいなとか、そういうのはね、ああいう趣味の感じが強いお家とか憧れるけど、なんせ我ら趣味バイクとキャンプと今度車趣味ってほどあれかも、趣味とか言うとおこがましい。そうだね。ただ好きで乗ってるだけだもんね。ロードスターがかっこよくて乗ってるだけだよね。でもなんかこう趣味なものが身近にありながら暮らせるような家がいいよね。特にキャンプ系ね。すぐに車に詰め込める。そう理想のお家はどんなお家？そりゃ理想は車2台バイク3台全てが収納できるビルトインガレージ付きとかが欲しいけど、そんなん作ったら何億だっても足りない。土地ないからな。土地探しだよな。土地がない。でもね、家を建てたいねって言って、じゃあ貯金しようって言って貯金し始めたものがこれに変わっちゃったからそう、また遠くなっちゃったよ。ゴールがまた遠のいた。やった。
恥ずかしい。恥ずかしい。3足でスタートしよんけんやないん。あ、本当だ。そりゃなるわ。余裕ぶっこきすぎたわ。恥ずかしい。急にめっちゃ暑くなった。坂道発進怖い。今の全然坂道じゃなかったよ。坂道だった。坂道じゃなかったやろ。ちょっと慣れたって言おうとした矢先にエンストした。恥ずかしい。ライダー多いね。おい。バイク乗りたいんじゃない？バイク乗りたいけど今はあそこ今元トピさん家にあるから修理中だ。はやぶさも今車検中です。デートナがあるか。そうだよ、デートナがある。でももうデートナ暑いよ多分。でも夏乗れるバイクも、あれやん、俺のも暑くなるし、デートナも暑くなるし、はやぶさしかない。まだはやぶさが一番涼しいかな。ロードスターも暑くなるんかな。どうなんだろう。エアコンかけてれば。日差しは暑いね。いい天気だ。じゃあこれから横浜ドライブを楽しもうと思います。どこ行く？みなとみらい。はい。じゃあまた次の動画でお会いしましょう。次はどうなってんだろう。生まれてるかな。生まれてるかもしれない。まだ生まれてないかもしれない。私が一人で乗りに行ってるかもしれない。それはありえるかもね。もうちょっと運転上手くなるように頑張ります。ぜひレースも皆さん遊びに行ってみてください。バイバーイ。 Why when you're away do I miss you? Is it just because I can't kiss you? Is it dishes in the sink or the lack of a wink? Or just